難易度難しいですね。難易度難しい。初めてやります。うわー。これ。まず四隅。こうだろ。ちょっと待って、探すのが大変、これ。あれ？あ、こうだ。で、とりあえず下適当に、おう。こうだろ。あれ？こう。あ、ちょっと待って。こう。あれ？違う。あれ？ちょっと待ってよ。違う。あ、違う。あ？こう。うん。オッケー。ああ。よし、あれ？こうだ。よし、オッケー。ん？あれ、グライナーこっちだろ。おう。よっしゃ、できそうできそう。わかんねえ。これむず。こうだ。よし。欲しい一つ。ああ、これは極める必要があるな。よし。よっしゃ。たまにね、読み取るのに時間がかかるときがあるんですよね。ザニーゴのこの口がポカーンと開いてる表情、なんかいいですよね。ザニーゴはこの、まあ、パルレでは結構まあ、可愛いんですけど、その戦闘中はですね、ずっとなんか無表情なんですよ。無表情っていうか、ずっとなんか、バトル中のサニーゴの表情はちょっとじわじわきますね。シュールというか。ずっとこの顔。うん。サニーゴもですね、ちゃんとその技とか優秀なのを結構覚えるんでね、ちゃんと場を整えてあげれば、活躍してくれると思います。うん、ちょっと長くなっちゃったな。はい、皆さんどうもこんにちは、ぶどうです。ポケモン XY ランダム対戦第35回目ですかね、始めていきたいと思います。今回のこちらのパーティーはですね、ちょっと一新しまして、プクリン、サニーゴ、ヨルノズク、グライナー、アーボック、オコリザル。まあ、こんな感じのパーティーで、潜っていきたいと思います。それでは、対戦相手の方が見つかるまでカットします。はい、対戦相手見つかりました。よろしくお願いします。ブルンゲル、バシャーモ、ガチゴラス、ファイアロー、ビクティニ、ラプラスですね。ブルンゲルやっぱ最近多い気がするんですよ。もう今日で4匹目ぐらい。うん、ブルンゲルね、こっち突破する術がないんですよね。うん、どうしよっかな。ま、とりあえず、プクリンと、オコリザルはちょっと微妙、オコリザル。オコリザルちょっと微妙だな。オコリザル微妙。
どうしよっかな。ああ、僕は。アーボック入れとくか。とりあえず。プクリン、アーボック。ホコリザルは、ファイヤローかな。ファイヤローが。どうしよう。まあいいや、ホコリザル入れるか。入れてあげよう。はい、それでは対戦よろしくお願いします。うん、まあそうだよな。守る読みで守る多分してくるのかな。デンジャー打ちたいんですけどね。ん、おしゃもないと、うん、重力打っとくか。守るしてきてくれたら美味しいな。守ってきて頼む。守って守って守る。爪研ぎ、これバトン。まあこれ飛び膝封じたんで、飛び膝封じたので、で次デンジャーでいいか。何してくるか分かんないな。デンジャー、うん、まあフレドラ1回ぐらい耐えるだろう。頑張れプクリン、耐えて。よし、さすがプクリン、オッケー。でまあこれでバシャーモは機能停止。これで素早さ2分の1か。プクリンはもう、あれでいいかな。うん。プクリン、じゃあ、さよなら。お疲れ様でした。あれ？あ、そっかそっか。フレドラ、縛っといて、じゃあ、交代するか。飛び膝もできませんからね、今。ホコリザルに変えよう。トビーザとフレドラ今封じてるので、あと何がある。爪研ぎ、フレドラ、トビヒザ、ストーンエッジとか。ちょっと怖いけど、ホコリザル。よし、これはまだ抜かれてない。相手が真空波を覚えてたらちょっと困るんですけど、ここはインファイトで落として。よし、ナイス、オッケー、これだるかっこいい。いいぞ。で、できれば次、怒りざるや、怒りざるより早いやつが来てほしい。早いやつ、早いやつ。それか格闘弱点。まあ、さすがに格闘弱点は出してこないと思うんですけど。おい、ガチゴラス。これは攻めるかな。インファイト。頼む、頑張れ、オコリザル。かっこいいぜ。ガチゴラスは先制技ないだろう。耐えられた。何？お盆か。お、これ自殺するんじゃね？自滅？おお、今一つで全部持っていかれる。あーしゃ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 。オッケー。ガチロラスかわいい。で、怒りざるより遅いやつ、遅いやつ。ラプラス、まあ、氷のつぶてか。つぶて臭いな。つぶて臭い。つぶて怖がっててもしょうがないな、ガムシャラ。よし、来た。オッケー、怒りざるいいぞ。かっこいいぞ、原子の力。原子の力って採用されるんだ。OK、これは怒りざる結構活躍したんじゃないですかね。アーボック。信頼のアーボックでとどめ。
まあ怒りざるこれ普通のテンプレ型なんですけどね、本当はそのなんていうか両刀にしたかったんですよ。結構怒りざるって雷とかオーバーヒートとか特殊技結構ねいいやつ覚えるんで両刀型とかにしたかったんですけど、であとまあ真空波は第4世代で覚えさせましたね、まあ、今回はテンプレ型でちょっと申し訳ないんですけど、あーでも良かった、怒りざる結構輝いてた。はい、対戦ありがとうございました。それじゃあ、一旦カットします。今回協力してくださるのはタクヤさんです。よろしくお願いします。ミュウツー、ゼルネアス、ホワイトキュレム、ゼクロム、ゲノゼクター、アルセウスですね。ミュウツーか、ミュウツーちょっときついかもしんない。プクリン、サニーゴ、フクリン、サニーゴ、あと毒がいい感じかな。まあゲノセクと言いますけど、そんなこと言ってられないもんな。ゲノセクとは来ないということにしとくか。アーボック、それではタクヤさん対戦よろしくお願いします。まあいいや、デンジア打って大文字があるのこっちには。特攻、あ、まずい。デンジア打ちます。ギアチェンジ、これは関係ないな。ギアチェンジ覚えるんだ。 ギアル系統のあれじゃ、専用技じゃなかったんだ。それはギアソーサーだったかな。まあこれ素早さ逆転したんで大文字で向いてるよな、さすがに。よしよし、半分ぐらい削って、半分オッケー。おお、急所じゃなくて倒せた、すごいな。クリも仕事はしてくれたぞ。ミュウツー、身代わりが怖いな。身代わりが怖い。どうしよっか。身代わりが怖いんですよね、ミュウツーは。本当に身代わりとか自己採補助技が、でも不意打ちすかすために身代わりくらい持ってそうなんですけどね、ミュウツー。嫌だな、ミュウツーは。でも多分サニーゴはなんとかしてくれると思うんで、ちょっと様子見で大文字言っとくか。 X か。じゃあダメだ、サニーゴは活躍できない。 Y だったらミラーコートで返せた。波動弾、あ、そっか、地味に格闘タイプだからタイプ1か。金縛っとく。頼む、耐えて耐えて、頼む耐えて、耐えない。頑張れサニーゴ。波動弾耐えないだ、タイプ不一致だったら耐えると思うんですけどね、耐えないだろうな。10万耐える。このサニーゴの硬さを見ろ。でもこれじゃ、よし、オッケー、さすがサニーゴ完璧。ゼルネアス来い、ゼルネ、ゼクロム悪くはない。ゼクロムは確か物理ですよね。
地震、雷撃、これは無理だ。雷撃の威力とどんな効果か分かんないんだけど。ショッケ、初めて見ましたね雷撃。あとはアーボックの地震で、ハチマキ地震で一発じゃ無理だろうな。アーボック確か85だっけ攻撃。いくらハチマキとはいえクロスサンダー威力100だっけ。うわぁ頼む、急所急所。おっしゃうわ勝ったはい、拓也さん対戦ありがとうございました。今のは必要急所ですね。いやーまあ運ゲーと言われれば運ゲーなんですけど、あーでもよかった急所。はい、いや割とサニーゴが輝いてましたね。割とでもあれ、あの10万ボルトのダメージだったら波動弾も耐えてたんじゃねあれ。なんかそんな気がしますね。思ったより食らわなかった。うん、あの突撃直帰、あの特防には全く振ってないんですけど、でも直帰も出せることで割とその特防特化と同じくらいの硬さになるんですよサニーゴ。まあよかった、相手に助けられたな。そんな感じで一旦カットしまーす。今回協力してくださるのはヒロさんです。よろしくお願いします。シャワーズ、サンダース、ブースター、エーフィ、リーフィア、ニンフィアですね。これはブイズなんですけど、どうしよっかな。多分先制技に注意だな。先制技に注意。ヨルノズクは、ないかな。ちょっと微妙なところではあるんですけどね。サニーゴが割と、まあでも微妙か。まあでも毒の通りがいいんでアーボックは出したいな。アーボック、まあ怒りざる、怒りざる、アーボック、なんだろう、グラエナはどうかな。グラエナちょっと微妙ですね。怒りざる、アーボック、ああでもわかんない、ブイズ読めないからな。なんか補助技とかも豊富だし、プクリン、グラエナ、サニーゴ、サニーゴでいきたいと思います。はい、それではヒロさん対戦よろしくお願いします。サンダース、悪くはない。まあそうだな、困るのがその補助技、電磁波とか。ここはでもインファイトでいいんじゃないかな。インファイト身代わりか。 OKOK、 よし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 。まあ怒りざるはですね、ちょっとスカーフ型もちょっと考えてみたんですけど、やっぱその冷凍パンチとかが解禁されないとちょっとまだまだかなと思ったんで、もう一回インファ、攻めてくるよな。まあサンダースは持っていけるでしょう。オッケーで、できればその先制技が持ってないやつが来てほしい。ニンフィアとか来られたら多分交換しよう。ガムシャラ要員として怒り皿取っておく。ニンフィア、まあ電光石火かな。
リンフィアマ電光石火読みでアーボック。威嚇を入れつつ、まあ、フェアリー技なら多分何が来ようと耐えられる。うん、よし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 、 OK、 これはいい形で、まあ毒は結構みんなに等倍で入ったので、急所か、ダストシュート安定ですね。これはアーボックを大事にしないとちょっと負けるな。よし、 OK、 タスキじゃありませんように。タスキじゃない、よし、 OK。 エーフィー、エーフィーか、うん、どうしよう、サニーゴで相手できるのかな、できないよな。まあ交換してもあれなんで、サイコショック、これはダメだ。うん、怒りざる、あ、でもサニーゴいけるんじゃない、ミラーコートがあるだろ。まあ、シンクが打っても多分ダメージ全然期待できないんで、もしかしたら抜いてる可能性も含めてかもしれない。サイコショック、うん、物理的なダメージか。でもサイコショックは耐えんのかな、サニーゴ防御には全く振ってないんですよ。サニーゴいけ、普通の特殊技だったらね、多分返せると思うんですけど、よく見たらエーフィーメスだな、ちゃんと厳選頑張ったんでしょうね。うん、よし、ミラーコート、草結び、やっべ、あれ、うん、これはもう一回ミラコ、頼む、サイコショック、メイソー、やめてください、やめて、うわ、これはちょっとバカだったな。うわ、待って待って待って、じゃあ普通に攻める、ロックブラスト、あー、耐えて耐えて、大変ありがとうございました。そっか、瞑想か、フルアタなわけないか、まあ、これは完全にそのプレイングミスですね。はい、どうもすいませんでした。じゃあもう今回はこの辺で終わりにしようかな。はい、ご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。さようなら。